これまでお名前が出てきても先輩すぎてあまり関係性がわからなかった世代表の第一世代。今日はそんな疑問を芸歴65年のレジェンド声優中尾流星さんに解き明かしてもらいましょう。中尾さん、まずあの第一世代におりますけれども、やめてください、本当にあれは位置的にはどうですか。もう多分ポールとかはね同期だとは思うんですけども、はい、だってもうあれでしょう、あの真子さんとトールと私しか第一世代の中ではいないじゃないですか。あ、まあそうですね。古谷徹さんは何の声の方ですか。古谷徹さんはあの巨人の星の星ヒューマとか、はい、まあ、セイントセイヤとか、はい。え、中尾さんと古谷徹さんは同期、ね、同期っていうか、まあそうですね、廃墟だったんですよ私も。あ、そうなんですね、うん、それはもう子役時代ってわけじゃなくて。子役時代ですね。子役時代、そう、中尾さんも子役出身なんです。そうなんですね。廃墟、まあ一応だから廃墟の創立メンバーの中に。あ、そうなんですね。廃墟ってなんですか。廃墟っていうのはあの、まあ、俳優共同生活組合。はー、はい、そうなんあったんですね。そうなん、そこからみんな分かれて声優事務所が。あ、今でもあるんですね、はい、そうなん、そうなんだ。最初がね、ラジオドラマなんですよ私。ラジオドラマですね。それが小学校入る前だったので、うん、あの声はだからラジオが初めてで、アニメーションは中1ですね、中学1年のちょうど前の東京オリンピック1964年の年。マジっすか。すごいですね。その時に弟役やってたのは真子さんですか、ね、あ、そうなんですか。そうなんだ。これあの第一世代の中のあのこの配置っていうのはどうなんですか。実際はこれ僕らがわからないまま作ってるので、はい、まあトールとか私とかとするとその他の方はもう上ですよ。あ、もっと上ですか。はい、もっと上に。肝付さんとかももっと先輩ですか。じゃあこうなってくるってことですか。はい、じゃあ、そうです。富山さんも上ですか。あ、じゃあこうなってるんですね、はい、あ、すごい。ここら辺に上がるっていうのはなんか誰かいらっしゃったりとか。あ、そこら辺に上がるのは永井さんとかじゃないですか。あ、永井一郎さん、さんが、ええ、田一郎さんもあるかもしれないです。あ、田一郎さん、広川さん、よかった。シュウペイの身長がここで生きたな、やっぱり。この頃で一緒にやってたのはもう亡くなっちゃいましたけど、藤田敏子とかね。あ、藤田敏子さん、藤田敏子さん、はい、は同期になります。何役の方ですか。藤田さんは、まあ、いっぱい一休さんですね。一休さん、一休さん、はいはいはい、あのムーミンの初代のムーミンの歌を歌っていた。へえ、和歌山源三さん、それに至った。あ、なるほど。そうそうそう、和歌山源三さんは、いや、もちろん一番上、一番上ですよ。ああ、はい、あと野沢那智さんなんかもそうでしょう。あ、野沢那智さん、ね、そうですね。那智さんなんかがだから声優の、仕事で人気がね、はいはい、出した一番最初の方の方じゃないですかね、はい、アランドロンとかも、ね、アランドロン、ね、の吹き替えとか。ああ、そういう風に言ったら、はい、あの山田康夫さんとかね。ああ、そうですね、ルパン三世、ルパンの元々の、あ、一番最初の、一番最初の本家のルパンの山田康夫さんとか、小原紀子さんとか、はいはい、すごい。ここに来て第一世代がどんどん、ね、充実して、充実してきましたね。その辺がずっとそうですよね、はいはい。小原紀子さんは元々ののび太くんですね。そうですね、はい、はい。もうあのマリリン・モンローの向井真理子さんであるとか、はいはいはい、マリリン・モンロー、そういう先輩たちがもう全部私たち の、 その道を作ってくれたみたいなね。はいはいはい、ね、マリリン・モンローだってね、吹き替えがあるんだったら声優さん当ててるわけですもんね。そうですよ。そっか。はい、鈴木くんはこの中だと何世代になりますか。僕は確実に10世代ですね。10世代、ね、はい、10の中では上、上中下、声優歴でいうと小原さんと同期なんですが、うんうん、はい、そこに並んでいる古賀葵さんは一期先輩なんですよ。なるほど。まあまあ、 あのギュッと凝縮されてるんで、はい、まあ、1、2年はちょっと、まあ、はい、あのご容赦いただいて。なるほど。僕梶原学徒のちょっと上ぐらいでかなと思いますけどね。あ、そうなんだ。じゃあ、鈴木くんは1個下ぐらいなの。わ、いいと思います。でも、なるほど。同期の方で、あと他に道連れで下げたいのは、道連れ道連れは小原さん、小原さん、小原さん、小原さん。そんな鈴木亮太さんがすごいと思う声優さんは、あのこの世代表の中にもいらっしゃるんですけど、細谷義正さん。あ、よくお名前上がりますよ、細谷君。はい、はい、進撃の巨人、ライナーだ、はい、ライナー、うん、はいはい、
まあ、有名なとこいろいろやってますね。はい、はい、僕そのバトルとか、はい、そういう熱い作品に出たいなっていう思いが強くて、あの妖精女性だった時とかにもう細谷さんのその熱くて泥臭くてすごく人間味のある芝居で、それこそあのテラフォーマーズのひざまるあかりを演じてた細谷さんの芝居はよく録画とかを見て勉強、真似したりとかして絞り出すような叫び声がすごい好きですね。うんうん、はい。